神殿館側は、神奈川県横浜市を流れる二級河川で、片平川の葉川にあたる。本校では、実質上日田館川と一体となる、幸川、かつて日田館川の葉川であった葉原玉川についても述べる。全長は、日田館川が 1.41km、幸川が 0.3km で、流域はすべて横浜市西区になる。西区南浅間町と、 岡の二丁目の境で片平川から左に分かれ、市街地を北東に流れる。横浜駅西口の内海峡付近で南西に向きを変え、横浜ビブレの前で幸い側となり、相鉄ジョイナス付近で再び、片平川に合流し、横浜港に注ぐ。かつては、新田間川が、現、横浜駅西口広場付近を流れ、原玉川の途中に合流していたが、 この部分は埋め立てられた。幸い川沿いには横浜駅西口の開発が始まった1955年頃から道路専用許可を得ずに営業する屋台が軒を連ねていたが2016年1月末にすべて営業を終了し現在は歩道として整備されている。片平川からの分派点の300メートルほど上流からは 日田艦川の反対方向に石崎川が分かれており、漢字の中の字に似た流路を形作っている。江戸時代に神殿の開発が行われた際に、石崎川と共に用水路として整備された。1859年に東海道と横浜港を結ぶ横浜道の橋が架けられ、芝生日田と他の神殿の神殿の間を結ぶ橋であることから、日田艦橋と名付けられた。 当時は、南幸い、北幸付近は入り江であり、この橋付近が河口であった。入り江の埋め立てにより、二次派川として、新田間橋付近から左に分かれ、横浜駅の北側を通り海に注ぐ葉原玉川が、作られたが、1997年に竣工した、片平川分水路に接続するため新田間川からは、切り離され、新田間川から分水路接続点の間は、 埋め立てられた。現在の原玉川は、首都高速横浜駅西口で入り口付近の分水路、接続点から、そごう横浜店裏手の片平川合流部までの約1080メートルで、大半の区間で上部に、首都高速の高架橋が通る。この川の右岸が、西区と神奈川区の草界となる。ありがとうございます。